皆さんこんにちは。スタジオ UG です。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日は竹を燃やしています。雨が降ってきましたが、もうしばらく続けていきたいと思います。最後までご視聴いただけると嬉しいです。チャンネル登録、グッドパターンも教えてもらえると大変励みになります。では安全に楽しく焚き火やっていきたいと思います。